はい、どうも、あきです。火曜ダンジョン虹の番人超級、こんな動画誰が求めてるんだと思うかもしれないんですけど、このサタンパーティーの魅力について語りながらいきます。挑戦、まず火と闇で攻撃できる、なんなら光の 2way でもこのように攻撃できちゃう、抜けちゃうっていうところが素晴らしいですね。1コンボで、はい、火の全体とか、まあ要するにスペダンとかをこれでもっと回ろうよって、サタンみんな使おうぜって言いたいわけなんですよ。で、4バトル目にフィンが、そして5バトル目にはペルセポネが溜まるので、まあサクサクと周回できると、こういうことですよね。まあこんなにいらないな、どう考えても。でスキブ5個の列強化10個ですよ。何中パーティーで HP52000 って素晴らしい、なかなか強いですよっていう紹介で、多分今までで一番クソ動画になりましたね。はい、本当にこんなの上げていいのかっていうぐらいのクソ動画。はい、ということでサタン強えというだけでした。アディオス。